それは突然のことだった。なんで閉まってるのさ、夕方の一番の書き入れ時なのに。裏口はどうかな。みんなどうしたの、お店閉めて。どうもこうもない、オープちゃんがとんでもないことになってんね。あ、もしかしてこれドリームを買ったのか、週刊誌。うん、もうびっくりだよ。テレビで記者会見始まるよ。事務所の社長さんにお聞きします。私どもの調査では大河ドラマ降板を事務所側がテレビ局に連絡したのは3日前だったそうですが。その通りでございます。瀬川本人から大河ドラマのリハーサルに参加することができなくなり、局やドラマスタッフの皆様にご迷惑をかけるので降板したい旨を伝えてきたのでございます。リハーサルに出られない理由とは何ですか。プライベートなことなのでコメントを控えさせていただきます。会見は続けていたけど、私たちはこれ以上黙って見ていることはできなかった。社長さん、ちゃんと答えてください。音符ちゃんがあんなに出演を楽しみにしていた大河ドラマを降板するなんて、よっぽどのことが起こったんだよ。私もそう思うわ。音符ちゃんが仕事を途中で放り出すなんてありえないもの。そやな、自分の役のために乗馬に弓道に立て、それに茶道まで真剣に取り組んでたんやもん。絶対おかしいわ。私も一昨日もう北海道から帰ってるだろうと思ってメール出したんだけど返信なかったよ。花もさっき音符の携帯に電話したんだけど留守電になってた。こうなったら音符ちゃんのマネージャーさんに直に真相を聞いてみるしかないね。誰か来たようじゃ。妖精たちは隠れるんじゃ。え、僕です。音符ちゃんのマネージャーの沖田です。あ、はい。どうも。今マネージャーさんに電話をしようとしてたところだったんです。びっくりしちゃいました。そう、ってことは皆さんも音符ちゃんと連絡が取れないんですね。どうぞ。ありがとう。沖田さんはネクタイを緩めると大きなため息をついた。とっても疲れてるみたい。一体音符の身に何が起きたんじゃ。ああ、どうも。ここだけの話にしていただけますか。うん。音符ちゃんのお母さんが脳梗塞で倒れたんです。音符ちゃんが北海道から帰る前日だったそうです。それでお母様は。わかりません。でも電話から聞こえてきた音符ちゃんの声は涙声になって、僕がすぐ応援に行くからと申し出ると、音符ちゃんはそれには答えず大河ドラマの出演を辞退したいと言ってきたんです。母親の具合が相当悪いということじゃな。そんな。音符ちゃんのお母さんリハビリも順調でだいぶ良くなったって聞いてたのにね。マネージャーさん、音符ちゃんのお母さんがいる病院は。それが分かっていたらここには来ないよ。確か音符ちゃんお正月は札幌のお父さんの鉄道会社の寮で過ごすって言ってなかったかしら。うん、言うてた言うてた。だったら札幌の病院を。片っ端から電話をかけたさ。でも私たちはそれ以上何も言えなくなり、重い沈黙が続いた。沖田さんは腕時計を見て、すみません、事務所に帰って前後策を練ってみます。もし音符ちゃんから連絡が入ったら僕にも連絡ください。じゃあ。音符ちゃんどうして知らせてくれなかったのかな。みんなに迷惑をかけたくなかったのよ。特にドレミちゃんと花ちゃんはもうすぐ大学受験だし。確かに音符ちゃんらしいって言えばそやねんけど、私のお父ちゃんやお母ちゃんがもしそうなったら絶対みんなに連絡すると思うわ。私も愛ちゃんと同じだよ。とても一人じゃ乗り越えられそうにないよ。だよね。音符ちゃんは強い子だけど心の中ではみんなと同じ気持ちだと思うんだ。愛するお母さんがこの世からいなくなっちゃうかもしれないんだよ。心が張り裂けそうになるよ。絶対だったら音符のところへ行こう。何もできないかもしれないけどそばにいて励ますことができるよね。ね。うん、それならばわしも一緒に行こう。
そうと決まったらみんな花の前に集まって。花ちゃん